はい、それでは、今回はオーバーウォッチやっていこうと思います。さあ来ましたね、ハロウィンイベントということで、今回はハロウィンイベント限定のウィークリーバトルじゃんけんシュタイン博士の復習をやっていこうと思います。おそらくね、もう皆さんプレイ済みか、もうご存知のルールだと思いますので、細かいルール説明などはもう遊びながら、お話でやっていこうと思います。で、そうですね、早速やっていきましょう。難易度はね3つあるんですけれども、今回はねちょっとハードで遊ばせてください。本当はねハードでやっていこうと、練習していたんですけど、なかなかね、クリアできないですね。まだ1回もクリアできてないです。多分これを野良でやっていくには、ある程度ね、クリア方法を知ってる状態の人たちが集まらないとなかなか難しくて、クリアできていないので、今回はね一つ動画としてアップしておきたかったので、ノーマルモードで遊ばせてもらおうと思います。またね、ハードモードを、クリアできた時には動画としてアップしたいと思いますので、よろしくお願いします。さあ、かなり早口で説明してしまったんですけれど、かなりね作り込みがすごいですね。毎回毎回本当感激させられます。物語の舞台はアドラーズブルーの町。ジャンケンシュタイン博士の恐怖から町と城を守るべく、城主は英雄たちを召集した。さあこんな感じですね。雰囲気もねよくできてるんですよ。あのテーマパークのね、アトラクションのような感じで、で、今回ね使用できるキャラクターは4つです。ソルジャー、マクリー、アナのどれかしか使えません。私は残ったキャラ使おうと思います。ソルジャーが空いたので、ではソルジャー使ってやっていこうと思います。ジャンケンシュタイン博士の笑いを合図、しもべたちが姿を現した。今宵死の復讐劇が幕を開ける。はい、それではやっていきます。今回ねオーバーウォッチ初の、協力プレイモードということで、さっきね、倒した、ジャンケンシュタイン博士のしもべたちがこのね、今後ろにお城の門があるんですけど、それをね、破壊しにやってくるので、それをひたすら壊すというミニゲームとなっております。これですね。で、お城の門の耐久値は、あ、間違えた。いつものねスコアが表示されている上のところに表示されています。ゲームが後半に行くにつれて、博士もねいろいろな方法を使って、攻めてくるので、なかなかね後半は難しくなっていきますが、まあ、ハード、ノーマルモードなのでそんなにね、気張らずにやっていっても、まあ、クリアできると思います。で、雑魚兵はですね、先ほど今攻撃していたあの青色のやつがすごい厄介なんですよ。このね黄色のやつは、門にね、ずっと、向かって歩いていくだけなので、それほどね脅威ではないんですけど、青色のやつはプレイヤーめがけて攻撃をしてくるので優先的に倒しておかないといけないんですが、気がつくとねあんな感じで、門にね向かっていく普通の雑魚兵がいて、気がつくとね耐久値が減っていたりするので、うまくバランスを見つつ攻撃していかないといけないですよね。さあ来ましたね、上か。壊した。あんな感じでね博士がねリップタイヤを飛ばしてくるんですよ。オッケー。これのねハードモードが本当に難しいんです。敵がね強いんですよ。とにかく硬いのと攻撃力も上がって、このあとね、まだまだ博士の攻撃が激しくなってくるんですけれど、そこに来るねある敵がもう強くて強くて、おそらくねクリアするにはあのアナとマクリーのウルトが重要なんじゃないかなってちょっと考え始めてます。さあ来ましたね。そうリーパーが敵として出てきます。マークリーウルト使ってくれてますね。マークリーが倒してくれましたね。ナイス。さあアナが回復してくれてますね。ありがとうございます。オッケー、まずい、門がまずい。オッケー、ちょっと門に攻撃がされてるな。
死神の力は侮れない。さあ一つの波は抑えたかな。こっからどんどん、加速してくるので攻撃が気を抜けないんです。さあ体焼きましたね。おそらく真ん中です。 OK 壊した。よし、さあ右側から来ますね。ナイスまくりでね。ハードモードの話に戻りますけれど、ハードモードでねクリアしていくには、アナのスリープダーツを当てて左側、あごめんごめん壊せなかった。オッケー。オッケー。アナのねスリープダーツを、敵のヒーローに当てて、スリープダーツでね、敵が起き上がる条件は一定時間経つか、一定のダメージを与えると、起きてくるので、さあ新しい怪物来ますね。あうまく映れなかった。ごめんごめん、敵が早速まいる。痛い。はい、さあそうロードホックがね敵役として出てくるんです。あ鎖引っ張られたか。さあタイヤも来ましたね。あごめん壊しきれなかった。半蔵先生、いやマクリーがやられたか。ごめん近くに回復置いてあげればよかったな。 OK 回復できるキャラが私か、アナしかいないので。ソルジャーはあんまり遠くまで攻撃ができないんですよね。さあ博士自らの攻撃が来ました。博士は、今回ねノーマルモードなので敵それほどねウルト使ってきてないんですけれど、実はウルトもね、使ってきます。敵ヒーローも、ハードモードだとねおそらくほぼね確実に1回は使ってくるので。さあ死神来ましたね。さあマクリの近くに、回復も置いておいて、アナが今落ちてるのか。ナイス。ここで回復しろ。さあこんな感じで、敵のヒーローがねハードモードと本当に強いんですよ。なので、すいません先ほどからねなんとか話してたんですけれど、あのアナのねスリープダーツを当てて、あえてね起こさずにマクリの、デッドアイをうまく、当てていかない、当てて一発で倒していくという形を取らないと、肉弾戦で、敵のハードモードのリーパーとかを倒そうと思うとかなり難しいですね。 OK。 OK。 さあそろそろ最後の戦いきますね。ファイナルバトル来ました。そう最後魔女として、マーシーが出てきます。このマーシーのスキン可愛いですよね、これね、限定スキンとしてちゃんと手にトレジャーボックスから手に入るので手に入れたいですが、ちょっと痛いなここは。さあここから、ね、最後の攻撃が剥がしので先にやっぱりマーシーを倒したいですね。ちょっとアナの近くで戦いますか。ちょっとロードホック邪魔だな。
まずい。まだ体力、門の体力はあるので、ここの、敵のね、ヒーローを全員倒したら、終わりなので、さあ次ロードホック倒しきりたいですね。もうちょっといけるかな、回復させる前に倒しきりたい。 OK、 最後博士ですね。門は体力半分あるので、さあ誰か、半蔵がやられたかな。門守った方がいいかな。ちょっと門守ります。門が壊されなくても、ヒーローがね全員ダウンしてしまうと、終わりなので、さあ強化された、あーずれたさあ半蔵のウルトで終わるか。 OK、 ナイス、これでゲームクリアです。はい、ありがとうございました。はい、お、プレイオブザゲームは半蔵ですね。結構マークリーがプレイオブザゲーム取ることが多いんですけれど、うまいですねこの半蔵の方。ありがとうございました。ということで、こんな感じのゲームモードです。普段はあんまりウィークリーバトルしないんですけれど、これすごい面白いですね。まだねプレイしていないという方がもしいたら、ちょっとぜひ遊んでみてください。お友達とねパーティー組んで、ボイスチャットつないでやってみるとかも、すごい面白いと思うので、もしよかったら遊んでみてください。ということで、今回はジャンケンシュタインの復習を遊んでみました。ハードモードをね、またリベンジしたいと思いますので、そちらの動画もアップできた時にはまたよろしくお願いします。それでは失礼します。